セベリさんが死んでジョースターさんの顔つきが変わったようだ。表情に影が濃くなった。女って同じように悲しみと怒りを必死にこらえている。だがあのディオを倒すまで悲しんじゃいられねえ。ジョースターさん、ディオのやつはさっき一昼夜にこの町を全滅させると言った。ゾンビはゾンビを生み、その速さはネズミ算だぜ。一体ロットはどうなっているんだ。ロットはまだ生きているのか。うん、急ごう。アダムスさん。おいポコ、おめえのようなガキンチョが夜遅くどこほっつき歩いとるんだ。アダムスさん、オイラの姉ちゃんは、町は大丈夫？大丈夫だと？大丈夫どころかカンカンもんよ。帰ってきたらおめえのこと牛小屋に閉じ込めて苦い薬飲ませてやるとよ。ありがとう、アダムスさん。町はまだ無事のようだ。急ぎましょう。子供だ。バカ。子供のあったけエッジが推定ぜ。すでにゾンビだ。村人までもゾンビに。すると町はもう。姉ちゃん！よっ！またまた！おりゃ！おり！ない！アモン！オーバードライン！よっ！行けみや！オーバードライン！へいや！おろ！オーバードライブ連打。またまた。
まだまだ。 ハート 燃え尽きるほどヒート。 アドバイス。 そこだ。 いや、オーバードライブ、ルームパンチ。怒らせたや。そこだ。オーバードライブ。やるじゃねえか。死
その通りだ。町外れにゾンビがはびこりつつあるぞ。またもやだ。それもこの新手のゾンビ、ただならぬ鋭い眼光。ここだ。オーバードライン。オーバードライン。おのれ。オーバードライン。ナイン。オーバードライブ連打。ナイン。いや、蹴りか。しかしスローな蹴りだ。必殺サンダースプリットアタック。なんてやつだ。普通なら後方に頭をそらして逃げるのを、逆に負傷覚悟の頭突きで攻撃してくるとは。待て、ジョナサン・ジョースター。私は人間だ。失礼だったが、君がゼペリさんから学んだ実力を試させてもらったのだ。え、今ゼペリさんと。撃たれた自分の肩を見てみたまえ。手紙か。差出人はゼペリさん。そうだ、
セベルさんが我々に助けを求める文面の手紙だ。石仮面の行方とそれを持つ者を知ったセベルさんが全てのことを書いて送ってよこしたのだ。こちらは我が師トンペティ、そして私は弟子のダイヤ、同じくストレイツォ。トンペティ、よろしく。ところでセベリはどこかな。セベリさんは、うん、そうか、セベリのやつ生きおったか。我々が今少し早く着いたとしても同じ運命じゃっただろう。そのディオとかいう男、圧倒的かな。凄まじい悪の生命力を持つやつよ。